会社を経営する上での信念をお聞かせください。会社に関わるすべての人たちの笑顔を創造する、これが私の信念です。山形の銘菓樹氷ロマンで知られる上山市の観光物産品の卸販売業、株式会社加藤物産。心に残る商品作りで多くの人に笑顔を届け続けています。加藤物産は昭和の初め、桐箱製造業として創業。その後、観光物産品の卸販売業として銘菓樹氷ロマンをはじめ、数々のヒット商品を生み出してきました。顧客の9割が観光関連である加藤物産にとって、新型コロナウイルスの拡大は大きな打撃となりました。 97% 減の最悪な状況で、賞味期限が近くなった商品を引き取ってほしいという追い打ちをかけられるような状況でした。山積みになっていく商品を見て、廃棄するのはもったいないと強く感じた小川さんは、社員たちと話し合い、赤字同然でそれらを詰め合わせにして販売することを決めました。想像以上に反響があって、あっという間に商品がなくなりまして、来ていただいたお客様に今でも感謝の気持ちでいっぱいです。社長に就任してちょうど10年、大きな危機を乗り越えた会社は、インバウンド効果などもあり、売上はここ10年で最高を記録。10月には山形の日本一を PR しようと、玉こんにゃくをラーメンスープで味付けした新たなお土産も開発しました。今後の夢をお聞かせください。社員とその家族、お客様、メーカー様、そして地域社会、この四方よしの会社を目指します。